本日はプロギャンブラーのラスベガスでの1日ルーティンをお届けします。僕はいつもラスベガスに長期滞在するので、エアビーなどで一軒家を借りることが多いです。ということで、春ポーカーの1日の始まり、携帯のアラームがそろそろ鳴りそうです。カジノで稼いでいるということもあり、基本的に起きなければいけない時間がないため、春ポーカーは特に朝が弱いです。いつもアラームを5個ぐらいかけても起きれないことがしばしばあるので、そんな時には同じエアビーに泊まっている友達にこの音楽をかけてもらいます。これ以上音を流すとこの動画が消されてしまいそうなので、音は全消去してアフレコでお届けさせていただきます。俺起きたかこの1日ルーティンを取った日は WSOP 期間ということで早めに起きてはいますが、基本的にはポーカーの稼働に合わせて昼過ぎぐらいに起きることが多いです。起きた後は頭を起こすためにも YouTube 鑑賞をしたり、昨日のポーカーで気になったハンドを振り返ったりしています。僕はプロギャンブラー兼 YouTuber でもあるので、自分の動画の振り返りも欠かさないです。僕が決め台詞にしている Life is Gamble 人生オールインという言葉、カジノに人生を捧げた男の浅そうで深い言葉です。この決め台詞を皆さんに少しでもうまく伝わるように本日も練習しています。YouTube 鑑賞を終えた後はだいたいシャワーを浴びに行きます。日本と違いシャワーの温度調節が結構難しいので、ポーカーと同様にここでも日々戦っています。冷たい冷たいお冷てシャワーを浴び終わったら次に紙セットが始まります。春ポーカーは無造作なセットが好きなので、ストレートアイロンをとにかくうねうねさせて髪型を作っていきます。この前髪だけはこの外に最後持ってくよっていう。こうやったらね、髪の毛が長くても邪魔にならないんですよ。こっちに流れるんで。一通りアイロン作業を終えたので、次はワックスをつけていきます。どこに需要がある？遅っ、気づくん。はい、失礼しました。自分でも需要がないこと分かってるんで、早めに終わらせていただきます。はい、完成です。行ってきます。はい、ということで始まりましたしゅんちゃんクッキング。春ポーカー、今からポーカールームに向かいたいと思うんですけども、その前にご飯食べようと思ってます。ちょいちょいコメントとかでももらうんですけども、春ポーカーってなんでそんな肌綺麗なみたいな言われるんですよ。結論から言うと、もうご飯だけですね。ご飯だけはめっちゃ気遣ってるんですけども、このアメリカの地に来たら食生活めっちゃ偏る人多いと思うんよ。基本ね、ポーカールーム行った後とかは友達とご飯行ったり、ポーカールームないとかではね、ジャンキーなもの食べてるんですけども、せめてね、朝食だったり昼食はね、自炊して体にいいもの食べようっていうことで、ででででででんでんねんってことで、これしか食ってへんよな俺。ほぼこれやな。ほんまに胸肉しか食べてないんですよ。こんな感じでアメリカビッグサイズなんで届くんですけど、正直こんなん1回で食われへんやん。次に食べやすいように保存していきたいですと。ポーカープロって派手にお金使ってそうに見えるけど、体調面でもね、やっぱ自炊って結構するかしないかでプレーにもだいぶ影響してくるんじゃないかな。胸肉だけはもう毎日欠かさず食べてるんで、ボディービルダーの人とかで太ってる人おらんやん。太ってる人はおらんねんけどもちろんボディービルダーとかで肌汚い人ってなかなかおらんくない？自炊がやっぱ最強。自分が好きな味の濃さで食べれるしさ。でもこれリアルじゃない？じゃあなんか朝からなんかね、豪華なもん食ってんじゃないかみたいな。そんなイメージあるかもしれんけど、結局は日本でもある食事をするのがこっちで体調を崩さないコツ。太りたくないプラス肌の調子を保つために胸肉と青汁で過ごしてます。日本の冷蔵庫と違うんで珍しいかもしれないですけど、左側完全冷蔵庫です。これで肉はねちゃんと保存されると。で食べたい時にレンジで解凍します。バッチン入れるだけです。油とか引かないんですか？効かないです。油も脂質になるんで。なるほどね。知ってたのになんか早いね、返事が。普通に毎日見てるからねいただきます。味付けなし。マジで味付けしてんけど塩ちょっとな。でも味付けせんでも塩の味してめっちゃ美味しい。ほんまにうまい。ってことでこれ食べてからね、ほんまにポーカールーム迎えたいと思います。ということで食していく。というわけで早速、春ポーカーの職場となるカジノに向かっていこうと思います。基本的にラスベガスでは Uber という配車アプリを使って移動します。現在時刻は12時半ですね。本日行くのはラスベガスの中でもね一番と言っていいかな、カジノベラージオに向かうんですけども、510に座ろうと思ってます。今の状態でもね結構なウェイティング、20人待ちとかなんですけども、16時とかになったらもう100人待ちとかになったりするんで、 WSOP 期間中の土曜日っていうことなんで、今日は早めに稼働して夜からねちょっとディナーの予約があるんで、早めに買ってねディナーに備えたいと思います。ってことでこちらベラージオの実践かましていく。
本日もお金を削り合う戦場の地へと向かう春ポーカー。サクッと5000ドルぐらい買って美味しいディナーを食べに行きたいと思います。というわけでプロギャンブラーの1日ルーティンポーカー稼働編始まりました。510のテーブルを待ってる間に25が空いたのでとりあえず座りました。時間は有限、少しの期待値も取り逃せねえよというところでこのハンドキングジャックスーツ SB から UTG のプレイヤーが 3BB オープンのレイズ15ドルを選択している状況です。 SB からこのハンド3ベットをしてもいいですしコールを選択してもいいかなと思っていましたが、今回はアグレッシブに3ベットを選択していました。アウトオブポジションということもあるのでもう少し大きめにレイズを返してもいいんですが、ベラージョン25はバイイン額が少なく相手もそこまで大きなスタックを持っていなかったので安めに返しました。というところで春ポーカーの3ベットに対して UTG のプレイヤーはコールを選択。ヘッズアップでフロップに参る形となりました。フロップに落ちたのはエースクイーンジャックのレインボーボード。春ポーカーはボトムヒットプラスガットショットストレートドロー、あとはバックドアでフラッシュドローがあるといった状況です。相手のハンドレンジを考えると10ポケ以下のポケットペアも十分にあるかなと思い、今回はシンプルにショーダウンを目指すべくチェックを選択すると相手プレイヤーもチェックバック。ターンに落ちたのは4のハート。春ポーカーのフロップチェックに対して相手プレイヤーもスナップでチェックバックだったためポケットペアの可能性は十分にあるかなという風に思っていました。このターンでもブラフに変えるよりシンプルにショーダウンを目指したいハンドを持っているかなと思い春ポーカーはチェックを選択。もし相手からターンでベットされてもドローもあるので一発はコールできるかなという風に思っていました。ですが相手はターンでもチェックバック。リバーに落ちたのは10のスペード。春ポーカーはリバーにてガットショットを積もってナッツストレートになりました。もちろんここは相手からより多くのチップを取りたい春ポーカーですが、そのためにアクションをどうしたらいいんや。さてさてさて、バリューベットか潜みのチェックか。このステークスだとこの1枚ストレートボードで打ってしまった場合素直に持っていないプレイヤーは降りると思いますし、逆に3発チェックすると持ってないんやなとシンプルにブラフしてくれるプレイヤーも多いです。というわけで春ポーカーは潜みのチェックを選択すると UTG のプレイヤーはベッド35ドルを打ってきました。もちろんこのベッドに対してはナッツの春ポーカーレイズを返していきたいと思います。もし相手がこのリバーでブラフベッドを打ってきているなら素直に降りてしまうと思いますが、このベッドを引き出せたこと自体がでかいです。さらにここからは相手が本物の2ペアなどを持っていた際にギリギリコールしたくなるようなレイズサイズを考えていかないとなと思っていました。1枚ストレートボードということもあるのでこの日本人やんちゃしてますよみたいな雰囲気を見せつつ春ポーカーはここでレイズ90ドルを選択。安めに返したことによって2ペアなどからはコールをもらえそうな額だと思います。スナップで相手はフォールドされないのである程度のハンドを持っているのか。ですが春ポーカーが持っているのは最強のナッツ。諦めろ正気はね。相手はこの春ポーカーのリバーチェックレイズに対してここでコールを選択。春ポーカーはキングジャックスーツをショーすると相手はハンドをマック。510を待っている間の少ない時間で打った25実戦でしたが、この後もちょいちょいポットを取って200ドルプラスぐらいで510のテーブルに移動しました。時間を無駄にしないナイス春ポーカーで1時間ほど経ってようやく510のテーブルに呼ばれた春ポーカー。今回のハンドはこいつだ。キング10オフスーツミドルポジションからテーブルの顔面偏差値的にもプロっていうプレイヤーは少なそうなテーブルかなという風に思っていました。というところで春ポーカーは 3BB オープンのレイズ30ドルを選択。これに対して SB のプレイヤーがコールを選択。この SB の坊主のおじちゃんはいかにもアメリカ親父といった感じで気合はあるけどあまり上手くないなというようなプレイヤーです。というところでフロップはテンパチドゥースの2ダイヤのボード。春ポーカーのハンドはトップヒットプラスキングキッカーと結構いいボードが落ちてくれました。このボードに対して SB のプレイヤーはチェックを選択。春ポーカーは70ドルのポットに対してベッド30ドルを選択すると SB のプレイヤーはスナップコール。というわけでターンに向かいたいと思います。ターンに落ちたのは6のハート。ドローが多いボードにはなりましたが春ポーカー自身エースなどが落ちなくてよかったなという風に思っています。このボードに対して SB のプレイヤーがどうするか。もしドンクベットをされてもほぼほぼコールするだろうなと思っていると SB のプレイヤーは時間を使ってチェックを選択。ターンカードによってかなりウェットなボードにもなったので春ポーカーはここで大きめのベットを選択していきます。現在のポット130ドルに対してベッド110ドルを選択。ポットパツパツに打っていきました。春ポーカー自身がこのボードにおいてドローを持っている時にもこのような強めのベッドを選択すると思うのでそこら辺と混ぜました。というところで SB のプレイヤーがここでチェックレイズ220ドルを選択。春ポーカーのベッドが110ドルなのでミニマムレイズとなります。春ポーカー自身このボードにおけるドローコンボを一切抑えていませんし相手がドローハンドでブラフチェックレイズをしている可能性は全然あると思います。春ポーカー自身ポジションもいいですし今回はコールを選択。リバーに向かいます。リバーに落ちたのはキングのスペード。春ポーカーにとってかなり都合のいいリバーカードが落ちてくれました。トップ2ペアということもあるのでここで相手からリバー大きめのベッドをもらっても大体コールしないといけないなと思っています。フラッシュドローなど全て滑っているようなこのリバーカードにおいて相手はどのようなアクションを取ってくるのか。相手は
はこのリバーカードに対して大きめのベッド400ドルを選択。このベッドに対して春ポーカー自身もちろん降りる選択肢はないんですが、コールを選択するかレイズを選択するかで悩んでいます。もちろん春ポーカーより弱い2ペアなどにはワンチャンコールもらえるかもしれませんが、ここでレイズを返してしまうとセットやストレートに放出してしまう機会の方が多いんじゃないかなと思い、春ポーカーここはコール止めを選択。相手のハンドはキング4スーツで春ポーカーの勝利。相手プレイヤーはターンフラッシュドローでミニマムチェックレイズ、リバーキングヒットを拾ったことによってバリューに変えてきていたようです。本日もアグレッシブなポーカーを心がけている春ポーカー。続いてのハンドはこいつだ。エースデューススーツカットオフからテーブル状況を少しずつ掴み始めた春ポーカー。カットオフの位置から 3BB オープンのレイズ30ドルを選択していきます。春ポーカーのオープンに対してボタンのプレイヤーはフォールドを選択、 SB のプレイヤーは3ベッド120ドルを選択されました。この状況でエースデューススーツは相手に合わせた上でコール、フォールド、ライト4ベッドどの選択肢も取っていけると思います。この SB のプレイヤーの印象はかなりの頻度で3ベッドを打たれる方だなと思っていました。エーシーズやエースキングなどに混ぜてこのエースデューススーツは4ベッドに向いてるハンドや。こん中に拾ってるやついる？ライトさんだ。ここで春ポーカーは相手の印象に合わせてこのエースデューススーツをライト4ベッドに回しました。 ACs などを持っている際にはこのような安めの4ベッドサイズを使うと思いますし、そこら辺と混ぜて今回はリレイズ360ドルを選択。3ベッドサイズとしてはまあまあ小さめですが、相手自身春ポーカーよりもポジションが悪いということもあるので、この4ベッドに対してフォールドの選択肢も全然あると思います。エースジャックとかなら十分降りてくれるかなと思っていましたが、 SB のプレイヤーはここでコールを選択。ヘッズアップでフロップに参る形となりました。頼む、バチ絡みしてくれ。フロップはクイーンジャック6の2ハートのボード、春ポーカーはドスベリ。このボードに対して相手プレイヤーはチェックを選択。もちろん春ポーカーこのボードに対して現状めちゃくちゃ弱いですが、4ベッドをしているということもあるので、このボードは4ベッター側に有利なボードということもあるので、安めに CB を打ってポケットペアなどを下ろしていこうかなというふうに思いました。春ポーカーは730ドルのポットに対してベッド280ドルを選択。9ポケ以下のポケットペアに関してはこのベッドでも降りてくれるところは結構あるかなと思っていました。もしこのベッドにコールされたらほぼほぼ諦めることになるでしょう。そう思っていましたが、 SB のプレイヤーはフロップの CB でフォールドを選択。俺がルールだ。ここで相手プレイヤーが持っていたハンドを教えてくれたんですが、相手のハンドは8ポケだったようです。フロップでドスベリしてしまったものの、4ベッター側というハンドレンジを生かしてアグレッシブにポットを取ることができました。ナイス春ポーカー。いつも調子よくポットをどんどん取っている春ポーカー。続いてのハンドはこいつだ。エースジャックスーツ BB から。今回のブラインドは UTG のプレイヤーがストラドルされていて 5-10-20 となっています。ポジションがない BB という状況でこのエースジャックスーツ春ポーカーはどのように扱うのかというところで、カットオフのプレイヤーがここでレイズ60ドルを選択。ここまでアグレッシブに3ベッドなどを返してきた春ポーカー。このハンドも3ベッドするかあえてコールドめにするかで悩んでいます。今回はシンプルに3ベッド200ドルを選択。この春ポーカーの3ベッドに対して UTG ストラドルのプレイヤーはフォールドを選択。カットオフのプレイヤーがどうするか。ここまでかなりの頻度で3ベッドを返しているので、春ポーカーの3ベッドに対するリスペクトは低いと思います。そのおかげなのかカットオフのプレイヤーは春ポーカーの3ベッドに対してコールを選択。ヘッズアップでフロップに参ります。フロップに落ちたのは7デュースデュースの2ハートのボード。春ポーカーは2オーバーに加えてフラッシュドローがある状況となります。このボードに関してはかなり3ベッター側に有利なボードなんじゃないかなというふうに思います。本物を持っていても持っていなくてもかなりの頻度で CB を打つボードだと思いますし、春ポーカーとしてもエースハイという状況ではありますが、2オーバーとフラッシュドローを持っているためハンドとしてのエクイティはかなり高い方だと思います。とりあえずは安めの CB を選択して中途半端なハンドは下ろしつつ、もしコールされたとしてもターンカードによっては強めに打ったり安めに打ったりして臨機応変に立ち回っていこうかなというふうに思っていました。サイズとしてはかなり安めなのでまあコールされるかなと思っていましたが、カットオフのプレイヤーはここでコールを選択。ターンではエースかジャックもしくはハートが落ちてくれたら嬉しいなというふうに思っていました。というところでターンはキングのハート。ターンカードによって春ポーカーはフラッシュになりました。フロップでの CB はセミブラフベッドでしたが、ターンでキングハートが落ちたことによって状況は変わりました。春ポーカーがエース、そしてハートを2枚押さえていることからフロップ CB で相手がコールしたところで一番多いのはポケットペアなんじゃないかなと春ポーカーは思っていました。ハートなしの8ポケ9ポケ10ポケなどはこのキングハートによって少しビビっちゃう状況になっていると思いますし、ここで一旦チェックを挟むことによってリバーで確実にバリューベッドを決める、
もしくはこの春ポーカーのターンチェックに対して相手がベッドを選択してきた際にはチェックレイズをかますのもありかなという風に思っていました。少しトリッキーなアクションではありますが、春ポーカーはこのターンカードにおいてチェックを選択すると、相手プレイヤーはここで725ドルのポットに対してベッド400ドルを選択。相手自身ターンで結構なサイズを打ってくれたため、コールを選択するかチェックレイズを選択するかで悩んでいます。ここで春ポーカー、相手のバックスタックを確認したところ、残り1500ドルぐらいを持っているようです。それに対して400ドルのベッドなので、ここはチェックレイズオールインもありかなと思っています。ここでオールインを返せるブラフハンドはエースクイーンオフのエースハート持ちやショーダウンバリューがほぼほぼない下ポケットなど、そこら辺と混ぜてオールインを選択するとバランスがいいですし、3ベットした春ポーカーのレンジにも全然あるハンドかなという風に思いました。ここまでめちゃくちゃアグレッシブにプレイしていたということもあるので、ここら辺で疑ってくれということで、春ポーカーはオールイン1900ドルを選択。この春ポーカーのトリッキーなアクションに対して相手プレイヤーは5分ほどの長考に入られるので早送りにさせていただきます。見てください、この相手の悶絶した表情。スナップコールが入らなかった時点でまあ間違いなく春ポーカーはグッドハンドを持っているでしょう。そうなるとあとはコール、それだけが欲しい春ポーカー。このチェックレイズオールインのバリューターゲットとしては、ターンでラッキーキングヒットをしたハンド、あとはクイーンズなどのポケットペアでハート持ちのところは一部ブラフキャッチハンドにしてくれるんじゃないかなと思っていました。とにかく今までの春ポーカーのプレイスタイル的にもこいつやってきよるなという印象は根付いてるはず。その印象を逆に利用して今回は本物を混ぜていく。さあこのオールインに対してコールが入ればおよそ 450BB ポット、クソほどでかいポットで本日の収支を大きく左右するでしょう。ここでカットオフのプレイヤーの長考が長すぎてクロック要求がされました。さあカットオフのプレイヤー、このオールインにビビんな、ギャンブルに狂え。やりましょう。あとはあなたがコールするだけです。フロアディーラーが呼ばれ残り10カウント、相手プレイヤーはどうするのか。10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. カウントのギリギリで相手プレイヤーは滑り込みでコールを選択。春ポーカーはエースジャックハートハートをショーするとリバーは10ハート。相手は悔しそうにハンドを捨てて春ポーカーの勝利。さあカットオフ、スタック全部差し出せ。支払っていただけますよね。ということで春ポーカーは見事相手のスタックを全てカバーしていたため、相手のスタックを全段いただく形となりました。ポットはなんと4525ドル、日本円にしておよそ65万円ほどのポットを獲得しました。相手プレイヤーは悔しすぎたのか、ここでテーブルを離れ家に帰る形となりました。トリッキーなアクションラインではありましたが、相手からマックスバリューを引き出せました。ポーカープレイヤーあるあるではあると思いますが、このビッグポットを取った後のチップ集めは至福の雑用です。いいぞ今日も爆勝ちしろ春ポーカーで、エースジャックスーツで超特大ポットを手にした春ポーカー、まだまだ足りへん、もっと俺に金よこせ。そんなことを思っているところでこのハンド、クイーンズカットオフからフルフロップにおいて3番目に強いハンドです。またここでもお金増やさせてくれんの春ポーちゃんに。というところで春ポーカーは 3BB オープンのレイズ30ドルを選択。春ポーカーのオープンに対してボタンのプレイヤーがリレイズ120ドルを選択。ボタンの3ベッドレンジは結構広いことが多いので、春ポーカーはこのクイーンズ十分勝っている可能性は多いだろうということで、この3ベッドに対してさらなるプレッシャーをかけるべく4ベッドを返してやろうかなというふうに思っていました。ですが SB のプレイヤーがなかなか反動を捨てず、ここでまさかの4ベッド320ドルを選択してきました。おろす気がなさそうなこの3ベッドサイズに少し怖さを覚える春ポーカー。フリーフロップにおいて最強の部類に入るクイーンズを持っていますが、相手のアクション的にもエーシーズキングスなども意識して立ち回らないといけないなというふうに思いました。 SB に対して春ポーカーはポジションも勝っているので、ポストフロップ冷静に戦っていこうということでコールを選択。3ベッドされたボタンのプレイヤーはスナップでフォールドされました。ということで SB のプレイヤーとヘッズアップでフロップに参ります。フロップに落ちたのはジャック63の2ダイヤのボード。春ポーカーにとってオーバーカードは落ちていないものの微妙なボードが落ちたなと思っています。 SB の4ベッドレンジに考えうるジャックスにもまくられているボードとなりますし、相手のレンジを考えると春ポーカー自身勝っているところはエースキングぐらいかなと思っています。もちろん相手プレイヤーの特徴的にやんちゃなプレイヤーなら変なハンドも含まれているのかなとも考えますが、プリフロップで春ポーカーのオープンに対してボタンから3ベッドが入っているのに SB から4ベッドしたハンドなので、変なハンドが含まれている可能性は極めて低いでしょう。というところ
で SB は770ドルのポットに対してベッド240ドルを選択しました。ポットに対してちょうど 33% ほどのベッドです。このベッドサイズに関してはエースキングなどでももちろん売ってくるようなサイズだと思いますし、エーシーズキングス、ジャックスなどでもこのようなベッドサイズを使ってくると思います。その中のエースキングには春ポーカー買っていますし、このサイズのフロップ CB にはさすがに降りれないかなということでコールを選択。ターンでクイーンの神引きをすることを祈りたいと思います。ターンに落ちたら5のダイヤ、春ポーカーは惜しくもクイーンを引けず、このターンカードによってフロップフラッシュドローで CB を打っていたところにもまくられた結果になります。クイーンのダイヤぐらいは抑えていたかったなと思う春ポーカーですが、このターンカードに対して相手プレイヤーはどうするか。相手から見ても春ポーカー自身がフラッシュを引いた可能性もそれなりにあるので、ターンはぜひともチェックでベッドの手を緩めてくれたら嬉しいなという風に思っていました。ですが SB のプレイヤーはまたもやここでベッド240ドルを選択。フロップの CB と全く同じサイズのかなり安いベッドを選択してきました。もともと相手のハンドレンジとしてエースキングかエーシーズキングスが本戦、ギリギリあってジャックスぐらいかなと思っていました。その中で春ポーカーのクイーンズが唯一買っているのはエースキングぐらいですし、フラッシュを完成させていないエースキングがターンでこのサイズのベッドを選ぶかというとほぼほぼ選ばないんじゃないかなと思っていました。下ろしたいのならもう少し強めに打つとは思います。ベッドサイズが小さいのでめちゃくちゃコールしたい気持ちはありますが、ここで重要なのは相手のスタックサイズです。バックスタックを確認すると残り1000ドルぐらい、ベッドサイズが小さいとはゆえ相手のスタックサイズもそこまで大きくないのでコミットに着実に近づけられてしまいます。さあこの状況でクイーンズどうしたらいいんや。くっそ、俺はどの選択肢を取ればいいんだ。こっちかこっちか。ベッドサイズはめちゃくちゃ小さいですが、ここはこらえろ春ポーカー。悔しいですが春ポーカーはクイーンズを見せてフォールドを選択。すると SB のプレイヤーがキングスを見せてくれました。春ポーカー神フォールド。天才ですから。というわけでクイーンズ VS キングスというプレミアムハンド同士の戦い、前段入ってもおかしくないような戦いでしたが、相手のハンドレンジとベッドサイズを正確に読んで神フォールドすることができました。いいぞ、被害は最小限に利益は最大限に。ここで重大なお知らせ。なんと春ポーカーのアパレルブランドノーリミットが絶賛発売中。第1弾はこちら。お買い求めは YouTube 概要欄から。というわけでクイーンズで見事神フォールドを見せた春ポーカー。続いてのハンドはこいつだ。エースクイーンスーツ UTG プラス1から。現在 UTG のプレイヤーが 2BB オープンのレイズ20ドルを選択している状態です。 UTG のプレイヤーがややショートということもあるのでコール選択も一部ありですが、シンプルにここは3ベットを返していこうと思います。春ポーカーが選んだサイズはリレイズ70ドル。この春ポーカーの3ベットに対して SB に座っているアメリカ気合おじちゃんが悩んでいます。というところでその SB のプレイヤーが4ベット200ドルをここで選択。この4ベットに対して UTG のプレイヤーはフォールドを選択。アウトオブポジションからの4ベットサイズとしては結構小さめの4ベットなので、これに対してはコールでいいんじゃないかなと春ポーカーは思っています。もしくはブラフ5ベットを返すのもありですが、相手プレイヤー自身気合アメリカおじちゃんということもあるので、ここはコールを選択。ヘッズアップでフロップに参る形となりました。フロップに落ちたのはクイーン5デュースの2ハートのボード。春ポーカーはトップヒットトップキッカーとかなりいいボードが落ちてくれました。相手自身気合プレイヤーということもあるので、ここはぜひとも CB を打ってもらいたいところですが、 SB のプレイヤーはこのボードに対して少し考えてここでチェックを選択。ここでベッドを選択してもいいんですが、相手の特徴を生かしてここはあえてチェックバックにする春ポーカーというところでターンに落ちたのは2のスペード。フロップチェック選択したジャックス以下のポケットペアだったりエースキングぐらいが打ってきてくれたらなと思っていました。ですが SB のプレイヤーはターンでもチェックを選択。このアクションは相手プレイヤー的にもほぼほぼ強い反動を持っていないと思ったので、めちゃくちゃ弱いところからバリューを取るプラス相手のやんちゃ心
に火をつけたいなと思い、シュンポーカーは430ドルのポットに対してめちゃくちゃ安いベッド100ドルを選択。このベッドに対して相手プレイヤーはコールを選択。リバーに向かいます。リバーに落ちたら6のスペード。ランナーでフラッシュが完成したようなこのボードですが、リバーでもチェックされた場合には相手の心をくすぐるようなまた弱いベッドをリバーでも行おうかなと思っていました。ですが SB のプレイヤーはリバーを見た後にすぐさまチェックするのではなく長考に入られています。相手プレイヤーはドンクベッドを考えているのかというところで、ここで SB のプレイヤーがベッド400ドルを選択。相手の特徴的にもこのハンド的にもこのベッドには降りれません。シュンポーカーはスナップコールすると、相手のハンドはエースキングオフスーツ。ターンで相手の特徴を生かして挑発するような超安めのベッドが効いたと思います。これは相手の顔が見れるライブポーカーならではの立ち回り。ナイスシュンポーカー。相手の特徴も生かしたエクスプロイト戦略も炸裂して調子がバチバチにいいシュンポーカー。続いてのハンドはこいつだ。キングジャックスーツ UTG から。今回もシンプルに 3BB オープンのレイズ30ドルを選択。このオープンに対してまたもや対面のおじちゃんが悩んでいます。というところでシュンポーカーのオープンに対してカットオフのプレイヤーが3ベッド110ドルを選択。大きめの3ベッドサイズですが、シュンポーカー自身キングジャックスーツ悪くないハンドを持っているでしょう。ホールドでもいいんですが、今回はコールを選択。さすがに相手もシュンポーカーに対して苛立ってきていると思うので、そちらの印象も利用していきたいというところで、フロップは985のレインボーボード。シュンポーカーは完全なるドスベリー。どちらかというと3ベッドに対してコールした方のプレイヤーの方が有利なボードではあるので、ドンクベッドもありなんですが、相手自身シュンポーカーにイラついていることもあるかなと思い、ここはシンプルにチェックを選択すると、相手はこのボードに対してチェックバック。ターンに落ちたのは10のダイヤで、シュンポーカーにオープンエンドストレートドローがつきました。シュンポーカーのハンドレンジにセット系だったり2ペアは多いと思いますし、さらにこのボードにおけるナッツのジャッククイーンのジャックを抑えています。ブラフするにはかなり適しているボードだと思ったため、シュンポーカーはエースハイを下ろしに結構強めのベッドを選択しました。現在のポットが235ドルに対して、シュンポーカーは 70% ほどのベッド160ドルを選択。相手がフロップチェックしたレンジにエースキング、エースクイーン、エースジャックなどは結構あると思います。エースジャックにはコールされてしまうかもしれませんが、エースキングだったりエースクイーンぐらいを下ろしに行こうと思いました。できればターンで降りてほしかったですが、相手プレイヤーはコールを選択。リバーに向かいます。リバーに落ちたのはクイーンのダイヤ。シュンポーカーは見事リバーでストレートを引きました。ですがリバーでダイヤが落ちてしまったためナッツではありません。このボードにおいてシュンポーカーはシンプルにベッドを選択するかチェックを選択するか。このおじさん自体シュンポーカーからポットを取られすぎてイラついているところもありますし、ポットに対して大きめのベッドを選択してもクイーンヒットなどでコールをすることは全然あると思います。ここはジャックやクイーン2ペアに対して最大バリューを取りに行くか。っていうか対面のおっさんこっち見すぎやろ。見たな。ターンの相手のコールレンジにフラッシュドローが消せない状況でもありますし、安めに打ってしまうとレイズが返ってきた時に悩みます。相手プレイヤーがシュンポーカーにイラついている状況でバリューを最大化しつつ、レイズに対してホールドの体勢を取るためには高めのベッドを選択するのがいいと思いました。シュンポーカーは555ドルのポットに対してポットパツパツの500ドルのベッドを選択。ターンのコールレンジにエースジャックなどはあると思いますし、ジャックを持っていたらもちろん降りれないようなベッドサイズかと思います。ポラライズされたベッドなので、シュンポーカー自身ブラフの可能性なども残しているので、クイーンヒットなどでもガッツコールしてくれる可能性もあります。レイズを返されたら大体フラッシュでしょう。対面のおっちゃんどうするんや。ここ禁止やで。右折禁止、コール一本通過もな。そうや頼む。シュンポーカーにイラついてコールしてくれと思っていましたが、相手プレイヤーはここでフォールドを選択。警察取り締まってくれ。警察よ、ショーまでついてきなさい。ということでシュンポーカーボードの展開には恵まれましたが、リバーでのバリューベットは決まらず、ですが動き的には間違ってなかったと思います。いつかはそのバリューベット決めろシュンポーカー。はい、ということでね、実践見ていただけましたでしょうか。これだけで元分なんでおよそ3300ドル勝ちですね。本日はこれはね、毎日したら億超えます。年収億超えのシュンポーカーです。今からねディナーがあるので、高級ディナー向かっていきたいと思います。ということでね、本日の実践終わりました。今日は早めに実践切り上げて、こちらガイサボイさんにね夕食食べに行こうと思ってます。星 4.6 かな。ミシュランにも多分登録されてる店なんですけども、シュンポーカー VIP なんでおらー予約取りやということでね、ポーカープロがいつも何を食べてるかっていうところまでね密着してもらおうと思ってます。というわけでシュンポーカーはラスベガスにあるフレンチの中でもトップクラスの料理と接客が味わえるガイサボイさんに本日は向かうことになりました。店に入る前の階段から高級店丸出しです。ラスベガスにある高級フレンチの値段なども皆さん気になると思うので、そこも楽しみに見てください。
まずはじめに紹介されたのはフランスパンです。動画で伝わっているかは分かりませんが、マジでド迫力で20種類ぐらいフランスパンがありました。食品サンプルみたいな。続いてはフレンチ料理のお供となるシャンパンを選ぶタイム。さあなんとなんと素敵な姫様よりシャンパンいただきやした。今回春ポーカーは手前側にあったロゼのシャンパンにしました。ちょっと値段見てないんで怖いです。顔を引きつってたらすいませんね。やばい、ミニハンバーガー来た。世界一ちっちゃいハンバーガー来た。というわけで日本の和牛を使った日本一小さいハンバーガーを春ポーカー食していきたいと思います。笑いもある最高の食レポをどうぞ。パンチがエグい。殴られました。どうやってもしけんねんけど、このポーカー。そして注文したシャンパンが届いたのでみんなと飲んでいきたいと思います。やっぱ一番嫌だよな、あ、チャンネル登録お願いします。俺。刺身さんって言うんですけど、チャンネル登録してあげてください。ラスベガス在住のポーカープロです。いただきます。毎日シャンパンということはありませんが、ポーカー稼働終わりはお酒を飲むことが多いです。一流フレンチは料理の味だけではなく料理の出し方にもこだわっているようです。 Ready? Et voilà. おい、浦島太郎物語か。マグロとキャビアです。いただきます。ハンバーグの方が美味しい。続いてメインディッシュです。ラスベガス一高級なフレンチのメインディッシュはいかがなものか。ウェイターの方から料理の説明を受けたので食べていきたいと思います。世界一どうやって食べたらいいかわからん食べ物です。肉、エビってことだけは分かりました。はい、いただきます。というわけで高級フレンチのメインディッシュ、まずいわけはないですが春ポーカー実食していきたいと思います。ほぼ牛脂。油がエグいよ。高級フレンチをこれでもかというぐらい堪能している春ポーカー。ここでは数種類のチーズの説明を英語で受けています。お前そんなこと言うなよ。説明も全く理解できていないのに慣れてる感じでそれっぽい雰囲気を出す春ポーカー。ここでウェイターの方にチーズの匂い嗅いでみろと言われました。ウェイターお前やったな。お前ほぼうんこやないか匂い。最後はこのデザートで締めたいと思います。ムースですね、多分ラズベリー。シャーベットだよこれ。確かに冷てえよ。これ一番うまい。アイスやわ。フレンチで一番美味しいの。はい、ということで書いてきました。じゃあ見ていきます。バケモン見えますか。ちなみに4名です。1893ドル。これってチップ込みだったら何度ぐらいですか。2300ぐらい。2300ぐらい。はい、ということで1人大体6万円ぐらいになりました。よくわかんないです。これがポーカープロの1日ですよ。涙目になってない。ということで衝撃の会計、春ポーカーもびっくりしましたがチップ込みで2300ドルとなりました。本日はポーカーで3300ドル買っているのでここは男気を見せて払っていこうと思いました。30万円です、一食。まあ勝てばいいんでね。ポーカーミシュランにも多分載ってるような店なんで、僕のレベルに合った店が出てきてくれたかなって心より嬉しく思います。ということで今からねちょっと最近のルーティンにしてるところあるんで、そこに行って家に帰って寝たいと思います。Thank you for everything. ノーチェリーも当たり前やんけおい。ノーチェリー決まってるやんけおい。はい、ということでね、先ほど7万7000円のねミシュランのフレンチ食べてきました。春ポーカーは帰ってお風呂入って寝るパターンもあるんですけども、最近ハマってることがあるんですよ。後ろ見てください。はい、プライベートプールですね。昼の暑い時に入るも気持ちいいんですけど、今のラスベガスってこの夜の時間でも30度ぐらいあってめっちゃ暑いんですよ。ということで早速入っていく。毎日のポーカー稼働の疲れを癒すべくプールに入る春ポーカー。皆さんが憧れるようなこんな毎日を春ポーカーはやってませんよこんなこといつも。何がルーティンじゃい。はい、まあ家帰って編集なりしてね、一日終えたいと思います。家帰ります。ということでプールに入り終わり家に帰った春ポーカーは基本的に毎日編集をしています。 YouTube 動画のアフレコだったりもこの時間帯にやることが多いです。さあプロギャンブラー春ポーカーのラスベガスでの1日ルーティン、皆さんの目にはどのように映ったでしょうか。楽しそうに見えた人が多いとは思いますが、こんな1日が毎日続くわけではありません。もちろんポーカーで負ける日もありますし、家とカジノを往復するだけの日々で1週間過ごすこととかもザラにあります。それでもポーカーが好きだから春ポーカーはこの生活をできています。少しでも面白いと思ってくれた方はグッドボタンとチャンネル登録をしてくれたら嬉しいです。ここまでご視聴ありがとうございました。Life is Gamble 人生あれあざした。